こんにちは。マオさん、お元気ですか？はい、元気です。あなたは？はい、元気です。マオさんの趣味は何ですか？写真を撮ることです。あなたは？私の趣味は音楽を聴くことです。そうですか。どんな音楽が好きですか？クラシックが好きです。マオさんの趣味は写真を撮ることですね。どんな写真を撮りますか？街の写真です。特に古い街が好きです。へえ、それは面白いですね。はい。日本へ行ったことがありますか？いいえ、ありません。日本に古町がたくさんありますよ。本当ですか？はい、本当です。じゃあ、夏休みにぜひ行きたいです。はい。